皆さんこんにちは、安藤恵里奈です。今日はエグゼクティブメンバーのコストコ会員の私がダイエットを頑張る人におすすめの購入品をご紹介していきたいと思います。トータル3万円の爆買いです。でもコストコ行ったらさ、ほんと止まんないよね。買っちゃうのよ。ぜひ最後までご覧ください。まず1個目が、じゃーん。チーズはさ、本当に欠かさないんですよ。私毎日にチーズを食べてて、でこのモッツァレラのチーズがさ、すごい人気なんだよね。めっちゃ人気アシスタントのなっちゃんはね、なんとコストコマニアなんですよ。ご家族で多くて月に 2、3 回ぐらい行ってる年じゃないんです。月にそんな行くの？はい。そんななっちゃんがおすすめのこちらのモッツァレラの、チーズなんですけど、こんな風に食べきりサイズの個包装になってて、1個にちっちゃいモッツァレラが3つ入ってんのかな。冷凍して保管してもいいみたいですね。これ冷凍できんの？それいいね。お腹空いたなって思った時にパックで食べてもそのまま食べてもいいし、あとはこうパスタとかサラダとかピザとかお料理に使える。原材料が生乳と醸造酢と食塩っていうたった3つですごいシンプルなのね。で無添加だそうです。次、私たち夫婦が大好きなリコッタチーズです。比較的低脂肪でカロリーも低めなのね。でリコッタチーズってすごく蜂蜜との相性がいいんですよ。なので朝ごはんにパンの上に乗って食べてもいいなと思って買いました。寒い。こちらの桜鶏胸肉です。パン旦那さんも私もダイエットをしているので、胸肉を1回に7本とか週に1回買うんですよ。コストコの胸肉はしかも柔らかくてジューシーで美味しい。2.5 キロで1638円なので圧倒的にコスパが良くて、皮なしバージョンと皮ありバージョンがあって、皮なしはすごくいきなり高かったので皮ありを買いました。桜鶏にはささみとかもも肉とかもあるんだけど、圧倒的に胸肉がコスパいいんだって。でここに切り線が入ってるのね。保存しやすいよね。うちは低温調理器で胸ハムを定期的に作ってるので、早速調理したいと思います。なんとこちらをもう1セット買ってます。胸肉ってどんな風に美味しくヘルシーに調理したらいいのって方は、ぜひねここに胸肉レシピが貼っておくので、こちらをご覧ください。続いて鮭の切り身です。ドーンと大きいの1パック買いました。チリ産の銀鮭で冷凍のものです。1516g 入ってて2698円。コスパがいいかどうかは分からんが、最近さ、私の近所のスーパーだけかもしんないけどさ、どの魚もちっちゃくて金額が高いようなイメージがあるのね。だけど1個がめちゃめちゃ肉厚ですごい大きいんですよ。9切れぐらい入ってんのかな。冷凍も効くし、鮭フレークにしたりとか、ムニエルにしたりとか、ホイル焼きにしたりとかさ、焼くだけでお弁当に入れられたり、朝食とかにもパッと出せるから、すごく便利だなって思ってて、私はだいたい一気に全部焼いちゃって冷凍したりとかしています。ブリカマが一押しで、朝早く行くと会える確率が高いみたいで、ブリカマとブリアラが結構今人気みたいです。へー、買えばよかった。ぜひ見つけた方は、いやコストコマニアが言うんだから皆さん、これは間違いないですよ要チェックです。やっぱりいろんなタンパク質、お肉だけじゃなくてお魚とか大豆とかから取るのがすごくいいので、鮭はね、海のスーパーフードとかも言われてるのね。例えば体脂肪のこう蓄積を抑えてくれて、脂肪を燃焼するような成分とかも入ってたりだとか、私自身結構鮭は調理もしやすいし、アレンジも効くし、よく食べるようにしています。さあ続いて、冷凍のシーフードミックス1キロ。解凍すれば火を通さずにこのまま食べられるんだって。だからさ、サラダでさマリネとか作れるし、火を通す時にさちゃんと通ったかなとか心配しなくて済むし、すごい使いやすいですよね。まあ1キロで値段が2480円。果たしてこれはお買い得なのか。エビと
ホタテ貝とイカとムール貝が入ってるんだって。ムール貝が入ってて、これは私は個人的にコスパいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。しかもね、一個一個が大きいの。こう産地を見ても安心できるなっていうふうに思うし、原材料を見ると化学調味料とか発色剤とかいう添加物が入っていないので、とっても安心です。これはコストコ行ったらマスト買いだね。うちはね、いつもマリネとかアヒージョとかグラタンとかにこちらのシーフードミックスを入れてます。なんたって便利にタンパク質が摂取できる。そして私は、皆さんもご存知かもしれませんが、お魚よりもお肉派なんですよ。でもやっぱダイエットには、そう、魚ってやっぱりお肉よりも低脂質だし低カロリーなものが多いし、そういう方はもしこういう貝類とかさ、エビとかで魚系のタンパク質が取れるんだったら、こういったものも活用してほしいなっていうふうに思います。そして私がもう何年も前からコストコに行ったら真っ先に冷凍コーナーでチェックするのがこちらです。サンバゾンの有機アサイパックです。ピューレタイプになってます。でこちらは 100g が1本で8袋入ってて 800g になっています。アサイの数あるブランドの中で一番サンバゾンさんのがすごく好きなのね。で結構売ってないこととかも多くて、今回ゲットできてめちゃめちゃ嬉しいです。アサイといえばもう美容健康セレブが食べてるみたいなイメージない？まあ、砂糖不使用なんで、まあ、自分でさ、蜂蜜とかさ、甘さ調整できるのもいいなって思うし、鉄分、ビタミン、ポリフェノール、抗酸化成分をギュッギュッギュッと蓄えてます。これからさ、まあ、どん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 暑くなってくるからさ、それこそスムージーとかアサイーボールにしてちょっと蜂蜜入れたりとか、オートミールと一緒に食べてリッチな朝ごはんなんていうのも良くないですか？なんと今回この紹介の後にアサイーボールを作っていきたいと思いますので、楽しみにしててください。続いてカークランドの有機蜂蜜です。ねえ、美獣可愛くない？くまちゃんが3人並んでます。プレゼントとかにもいいなと思ったし、シェアとかもしやすいですよね。 680g が3つ入って3238円。これって結構買い得じゃない？蜂蜜すごい使うんですね、私ね。お料理にも使うし、ヨーグルトにも入れるし、あとやっぱ夏はレモンシロップをよく定期的に作って、レモネードとかあるから量欲しいんだけど、蜂蜜高いっていうイメージがあって、でもこれやっぱ産地も安心できるし勇気だし、あ、もう絶対買おうって感じで買いました。しかも甘さが砂糖の 1.3 倍なんだって。でもカロリーと糖質が低くて、しかも腸内環境を整えてくれるっていうのが蜂蜜の効果なのね。なので便秘悩んでる方とか、ぜひね、あの甘いものって怖がらずに積極的に摂ってほしいなって思います。さあ続いて、もう言わずもがな、オイコス一箱買いました。本当はプレーンの、まあ、なるべく砂糖不使用とかプレーンを買いたかったんですけど、まあ、たまにはいいかなと思ってストロベリー味を買いました。オイコスがやっぱヨーグルトで一番美味しい気がするんだよね。食感、食べ応え、満足度、ダイエットオブキングだと思ってます大げさこれさ、1個が多分100円もしなかったと思う。オイコスを買うためだけにさ、コストコ行きたくなる、うん、ない？なります、なるよね。あと今、バニラ味が出てるみたいで、はいはい、それはめちゃめちゃ美味しいので、たまに見ますよね。毎回同じ味っていうわけではなく、うん、そのバニラがあったりストロベリーがあったりいろいろあって、まあ、買えたらラッキーっていう感じなオイコスです。私はいつも夜に食べます。蜂蜜とフルーツを山盛り入れてパフェにして食べるのが最近の夜のお楽しみです。もちろんカンドラ見ながら。そしてフルーツ部門に行きます。まずアップルマンゴーメキシコ産、大きいのが6つ入ってます。私毎日ねフルーツを食べるんですよ。でこのマンゴーはビタミン、ミネラル、食物繊維、カリウムと健康に美容にいいものがたくさん入ってて、まあ、便秘の方だったりとかちょっとむくみがちな方とかね、とってもいいです。6つ入って 2.45kg で1298円。これはお得じゃないか。
1個この大きさで知らんけど甘いんだろうし知らんけどそしてまあお決まりの毎回行くと買うオーガニックバナナ5本入って328円。私は週1のジムに必ずバナナを持っていくようにしてトレーニングの後に食べたりしています。これも毎回買うんですけどブラックベリーを買いました。これね腐りやすいので早く食べるのがおすすめです。スムージーにしたりヨーグルトに入れたりとかして食べてます。コストコとかに行かない限りこういう珍しい果物ってあんまりこう手を出さなくないですか。いつまでも若く美しくいたいもんですの。そしてコーヒー部門、私のこのダイエットライフに欠かせないコーヒーなんですがこちらとこちらを買いました。あ、ちょっと間違って買っちゃったかもしれない。バニラマカダミアっていう以前も紹介したと思うんですけどちょっとこうフレーバーのいい甘い香りがするコーヒーを飲むんですけどもまあライオンコーヒーさんとあとは私コーヒーを飲むならデカフェにこだわっていてこのマークマークなんだこれスタバです。あ、スタバスタバスタスタバも出てこないよやばスタバのディカフェを買いました。カフェインっていうのは、まあ、脂肪燃焼効果だったりデトックス効果だったり、まあ、あとはストレス軽減とかねいろいろもちろんそういった効果もあるんですけど逆に、まあ、デメリットとしては、まあ、利尿作用があるのでダイエットのために水分を飲んでも、まあ、そのまま出ていっちゃうっていうあとは体を冷やしたりとか、まあ、飲みすぎると肌荒れとか起こしたりするので、まあ、適度にカフェイン取りつつ量を飲みたい時はディカフェをおすすめします。夕飯食べた後とかランチ食べた後になんかちょっともうちょっと食べたいなとかすっきりちゃんと終わらせたいなっていう時にコーヒー飲んだりちょっと牛乳入れてカフェラテにしたりとかして空腹を紛らわしたりしています。そしてそしてお菓子部門お菓子も買えますよ。こちらリンツこちら1箱が2198円です。ダイエット中お菓子を食べるならこれもよく言ってると思うんですけども1個ずつ入ってるもので完結できるもの満足できるものをいつもおすすめしていますけどもといった点ではやっぱりコーヒーと、まあ、チョコレート1個を味わってダイエット中のお楽しみにするのはどうでしょうか。私は毎日、まあ、1個ぐらいだったらチョコレート美味しく食べてます。で最後です。日用品部門1個しか今回買わなかったのちょっと時間がなくて趣味テクト生活感満載3つ入って1580円。まあ若干安いぐらいかな。ホワイトニングバージョン買いました。玉ねぎって言いましたっけ。言ってない。ごめんなさい最後って言ったんだけどまだありました。玉ねぎです。こっちが普通の玉ねぎで5キロ598円、こっちが赤玉ねぎで2キロが399円。めちゃめちゃお得じゃない。赤玉ねぎはうち大好きで普通の玉ねぎよりもちょっと辛みがマイルドというか2キロで約400円も安い。やっぱ玉ねぎとかニンニクとかってさ日持ちするじゃないですか。特に、まあ、今夏ですけど冬だったらベランダとかに私置いちゃうんですよ。玉ねぎとか人参とかじゃがいもとか腐りにくいものはそうやって保管をしちゃったりしています。今のところ鳥に食べられるとかはないです。じゃあ今からこのコストコの購入品を使ってスイーツを作っていきます。さあフルーツをたっぷり入れてアサイボウルを作っていきます。じゃーん、こんな感じでアサイボウルの完成です。美味しそうじゃないか。ヨーグルトとアサイをミキサーでガーってしてフルーツトッピングしてハチミツで甘さ出しました。いただきます。うん、美味しい。うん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 、ナチュラルな甘さがめちゃめちゃ美味しいです。はい、ということで今日も最後まで見てくれてありがとうございました。またこんな購入品待ってますみたいなリクエストがあれば教えてください。バイバーイ。